ビールとウイスキーで節約経営。九州大分県のハミングマムは2つの牧場が合併した共同経営による牧場です。機械の老朽化や後継者問題で苦しい経営状況を乗り切るための手段でしたが、そこから新しい発想が生まれました。それがビールとウイスキー。さて、どんなお話が聞けるんでしょうか。お楽しみに。